はい、こんにちは。今日はパイプタバコのレビューやっていきたいと思います。今日紹介するパイプタバコはこちらです。サミュエル・ガービーズスコティッシュオータムフレイクです。サミュエル・ガービーズ出してるフォーシーズンズっていう四季ですね、4つの季節の、秋のやつですね、タバコですね。春のスプリングタイムフレイクと夏のサマーなんだっけ、なんとかフレーク、スコティッシュオータムフレークとウィンタータイムフレークでしたっけ、冬のやつですね、の4つのやつの一つですね。はい。で、この間スプリングタイムフレーク紹介しましたけど、同じ YouTube 見てる方がですね、グランパーキャメディッシュっていう方なんですけども、これいいタバコだよって言ってくれて今吸ってみたところです。まあ結論から言うと美味しいタバコでした。ということで紹介していきますね。ですね、タバコレビュー .com の紹介文だと、サミュエル・ガービーズの、スコティッシュオータムパイプタバコ、これですね、は、長くプレスされたバージニアの自然な熟成度を持っています。熟成具合を持っています。アロミングザスローバー、ゆっくり燃えること、このことで、スコティッチオータムはモーストスイートブフレーク、このスコティッチオータム、これですね、が最も、適したフレークになります。で、どんなの適したかというと、フォースモーキングオンイッツオン、だからこれ自体がまあ美味しく吸えるとこですねっていうようなことに加えて、またブレーディングウィズアザータバコ、他のタバコと混ぜてもにも適してますよっていうことですね。ということで、これ自身でもうまいし混ぜて吸ってもいいよっていうふうに書いてありますので、これブレンドに使うっていうのも手なのかもしれません。他のタバコと混ぜてね、そういう吸い方も一つありですし。ではイングリッシュサマーフレークか。夏は。スプリングタイムフレーク、イングリッシュサマーフレーク、スコティッシュオータムフレーク、ウィンタータイムフレーク。この4つですね。4つの四季の季節のやつ。じゃあ内容というのを紹介しまして、ね。ブランドがサミュエル・ガービーズ。ブレンドがサミュエル・ガービーズと、スタニスラフかな。ブレンドタイプはストレートバージニア。バージニアオンリーです。で、フレーバーはなし。文字通りバージニア直帰のタバコですね。で、カットがフレーク。パッケージングが 50g のティン。これですね。この 50g 缶。で、国が UK、イギリス。強さがミディアム。フレーバーがなし。味がミディアムからフル。ルームノートがまあまあっていうところですね。星4つのうち 3.7。レビューしてる18人のうち14人が4をつけてます。ということで、評価が高いです。まあ、レビューした人の中では。フレークなので、私はほぐして、少しほぐしてから吸ってるんですけども、こんな風な板状のタバコですね。見えるかな。はい。まず匂いですが、すごいマスな匂いがする。私の好きなバージニアの匂いですね、本当に。甘酸っぱいって言ったかな。うま酸っぱいって前も言ったことある気がするけど、そんな匂いですね。ああ、いい匂いがする。どう言ったらいいかな。ダンヒルフレークよりももうちょっと濃い感じかな。まず匂いからしてうまそうな匂いがします。って言っていいのかな。はい。じゃあ吸っていきますね。今日使うのはサビネのこのバイクです。入れるかな。
うまいですね。バージニアド直球って感じですごく美味しい。非常に味は何だろう、マイルドでもなくフルボディでもなくっていう感じで、ちょうどいい具合っていう感じですね。個人的にはかなり好きな味です。うまい。マイルドすぎず、マイルドじゃなさすぎずって感じですかね。味としてはフルボディとかそんなんではないです。バージニア好きならこれは買いだと思います。うまい。でフルボディじゃないですけども、味はしっかりしてます。しっかりしてる、しっかりしてる。どうだろう、パイプによって変わるかな。確かにこれゆっくり燃やすようにすると美味しいかな。なんだろう、サミュエルカービズらしいといえばらしいフレークかな。でもしけってはないです、そんなにそんなに。なんで、方向性としては確かにスプリングタイムフレークみたいな方向に近いのかもしれない。まああっちはペリクリですけどね、こっちペリク入ってないですけど。そうだな、印象的に言うとサミュエル・ガービズのあのなんだっけ、セント・ジェームズ・フレーク、あっちの方向性に近い気がしますね、味が。でもそこまで濃くはないかなっていうような感じです。なんか説明になってることは分かりませんが、美味しいですよ。個人的にはかなり好きな味です。正直もう一貫買って保存用にしとこうかなって思うくらいうまいです。俺個人としてはですけども。ということで今日はサミュエル・ガービズの、スコティッシュ・オータム・フレークの紹介でした。バージニア好きな人だったら買いだと俺は思います。バージニア好きな人をおすすめします。はい、
では、そんなことで動画を終わりにしたいと思います。何かご質問、ご意見があれば、下のコメント欄の方にお願いします。で、またまた宣伝なんですが、2017年春にですね、東京で、パイプスモーカーのオフ会をやろうと思っております。で、パイプスモーカーに関わらず、パイプタバコに興味のある方はですね、ぜひ来てくださればと思います。日時等はまだ未定です。まあ、人数が思ったより大きくなってきてるんで、ちょっと自分でもびっくりしてるんですが、興味ある方はですね、初心者とか熟練者とか全く問いません。やったことない人もぜひ、ふらっと見に来てもらってもいいので、いらっしゃってみてください。では、今日はこんなところで動画を終わりにしたいと思います。あ、参加したい方はコメント欄でもいいし、私のツイッターでもいいです。何か連絡くだされば。はい。では、今日はこれで終わりにしたいと思います。ではまた。